名探偵だぞえ、うさみちゃん。動物小学校4年1組のうさみちゃんは名探偵だよ。ひとたび事件が起きれば得意の推理で大活躍。事件がない時も甘栗やその他のことを考えてるから大丈夫だよ。うさみちゃん、朝から事件解決。最近事件がなくて暇ったらないわ。ちょっと下でも噛み切りなさいよ、熊吉くん。ごめんだよ、平凡な毎日を享受しようよ、うさみちゃん。そうね、でも熊吉くんが下をぷっつり噛み切るくらいの非日常があってもいいじゃない。言い訳ないじゃないか。なんかみんなが盛り上がってるよ。何があったのかしら。何があったの。今日男の子が転校してくるんだって。それでみんなで噂してたのよ。転校生だってさ、うさみちゃん。ん？ああ、うさみちゃんの目が急に鋭くなった。怖っ。あの目はうさみちゃんが事件を推理するときの目だ。この特徴からうさみちゃんは何その目怖の異名を持つんだ。でもまだ事件は起きてないぞ。もしかして転校生に事件の匂いを感じたのかも。一体どんな事件が起きるっていうんだ。違うよ、僕は変態じゃないよ。ちょ、通報しようとしないでよ。携帯しまって。僕はただ下半身を露出させると何か興奮することに気づいただけなんだ。変態じゃないよ。変態よ、あんたは。仮に変態だとしても変態という名の紳士だよ。もうしないから通報はやめてよ。でも私通報するのが好きで探偵やってるとこあるから。お願いやめてよ。こんなことでいちいち警察呼ばれてたら僕もうトイレとか家でしかパンツ脱げないじゃないか。いいじゃないのそれで。いやそうね、今日一日あんたの学校での生活態度を見て真面目におとなしくしてたら保健所に引き渡すのはやめてあげる。保健所、警察でしょ。うさみちゃん、転校生と推理対決。転校生を紹介します。南極小学校から来たペンスケくんです。ペンスケです。と特技は推理で、前の学校では名探偵と呼ばれてたと思うよ。何か事件があったら僕に任せてください。探偵だって大変だよ、うさみちゃん。ライバル登場だよ。面白いわね。探偵なんて素敵。大したことないよ。どんな事件が推理したの。女子に大人気ね。そうだね、早く死なないかな、ペンスケ君。寿命あとどれくらいかな。彼の推理力が見てみたいわ。何か事件ないかしら。ちょっと熊吉君、校庭の隅で白骨化でもしなさいよ。いやだよ、死んじゃうじゃないか。それに時間かかるよ、そんなの。私待つわ。待たれてもしないよ。じゃあミイラ化しなさい。もうミイラでいいわ。上半身だけでいいから。そんな器用なミイラ化聞いたことないよ。いや、うさみちゃん、君も探偵なんだって。ぜひ一度推理対決してみたいな。私もそう思うけど事件がないのよ。今熊吉くんがミイラ化するのを待ってるとこ。待たれても困るよ。そういえば先生が大きい三角定規が盗まれたって言ってたわ。そりゃちょうどいい事件だね。よかったね、うさみちゃん。ああ、うさみちゃんの目が鋭くなった。あの目はうさみちゃんが事件に集中してインスピレーションを働かせている目なんだ。この特徴からうさみちゃんは別名、目でかと呼ばれている。さすがはうさみちゃん、もう事件の真相に迫ったようだ。どうやらこの勝負、うさみちゃんの勝ちのようだよ、ペンスケくん。ああ、ペンスケくんの歯茎がすごく露出している。キモ。これは一体、そういえば聞いたことがあるぞ。南極小学校にはインスピレーションが働くと歯茎が露出する名探偵がいて、歯茎キモの異名を持っているらしい。彼がその探偵だったのか。これは面白くなったぞ。先生の大きい三角定規をめぐって、二人の名探偵が火花を散らしている。一体この勝負、どっちが勝つって言うんだ。見事な推理だったよ、うさみちゃん、ペンスケ君。でも一つだけ見落としてることがあるよ。なんですって？僕もまた大きい三角定規に踊らされただけの犠牲者の一人に過ぎないってことさ。うさみちゃん、ペンスケ君を励ます。今日も何か事件起きないかしら。ちょっと熊吉君、授業中に切腹しなさいよ。やだよ、僕が何したって言うんだよ。私とペンスケ君の分で2回切腹しなさいよ。嫌だってば、1回でも嫌だよ。そういえばペンスケ君、最近一人でポツンとしてるね。この間歯茎むき出して事件を推理して以来、女子の人気がっくり落ちたもんね。今なら友達になれそうな気がする、ふふ。ちょっと慰めてあげましょう。僕も探偵やめようかな。前の学校でも全然人気なくて。ペンスケ君、気にしすぎよ。そうだよ、顔にコンプレックスがあるのは君だけじゃないよ。僕なんて丸くて
い顔を保つためにいつも両方に布とかを詰めてるんだよ。これを取るとほらこんなに焦げちゃうんだ。わ、僕の机にちょっと。あんたそうだったの？びっくりした。全然気づかなかったわ。ねえ、うさみちゃん、ちょっと相談が。ひっ、熊吉くんどうしたの？思い切ってカミングアウトしたまでだよ。どうかしたの、にゃんみちゃん。実は昨日、私の家に泥棒が入ったの。ちょっと、何その目、違うよ。僕、人の家に泥棒に入ったりはしないよ。今回ばかりは僕じゃないよ。盗まれたのは私の靴下よ。チューリップの支柱入りの。なんだって、僕の大好きなにゃみちゃんの靴下を。許せない。犯人は絶対変態だよ。変態という名の紳士だよ。見事な推理だったよ、うさみちゃん、ペンスケ君。でも僕もまた靴下に踊らされた犠牲者の一人に過ぎないんだよ。最後はやっぱり、うさみちゃんが事件解決。ペンスケ君が元気になるようにみんなで遊びましょう。賛成。そうしよう。僕のために、ありがとう、うさみちゃん、みんな。だるまさんが転んだ。僕もまただるまさんに踊らされた犠牲者の一人なのさ。みんな、今日はありがとう。僕のこと気遣ってくれて。僕、この学校でうまくやって いけると、思うよ、めん、ふう、はぁ、はぁ、わし出番少なくない？ララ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 ラ